こんにちは。金木犀香る季節、いかがお過ごしでしょうか。こんにちは。金木犀以外にも銀木犀があるらしいです。ということで。どういうこと。私たちが新たに買った車を紹介します。こちらです。でーん、ででーん。はい、こちらの車の名前は何でしょうか。こちらはですね、 BMW です。ですね、はい、そこまでですね、今の知識は。そうですね。はい、ということで、ということで、まず運転したいと思います。やめろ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 。違う。 BMW の F30 型の3シリーズですね。 320D ですね。ディーゼルエンジンの、3シリーズ。値段が安くなります。はい、そうですね。でも嬉しいです、ね、燃費も良くなって、はい、ガソリン代も安くなる、はい、ということは、どういうこと。何も考えずということはって言っちゃった。色はね、今回ミネラルグレーという、まあ、グレーなんですよ。え、ミネラルグレーなんて名前だったの。はい、こちらは2016年式のいわゆる後期モデルですね。 LCI の後期モデルになってますの M スポーツですね。なんと私が嫌だと言っていたセダン型になりました。セダンです。私セダンね、ちっちゃい頃からあんまり好きじゃなかったんですよ、ね、はい。でもなんか洗脳を受けまして、今となっちゃ別に嫌いでもないです。まだミニを引きずっております、彼女は。暗いよ。連れて行かれた。いや、でもね、でもね、あの、ミニ引きずりすぎてもかわいそうだから、はい、なんかせっかくね、縁あってうちに来てくれたから、こんなにいい車がね、はい、あんまり引きずりすぎても良くないとは思うんですけど、わかるでしょ、この気持ち。分かってくれますよね、どなたか。まあ、私運転するんじゃないんで、私は乗る専門なんで、まあ、何でもいいんですけど。何でもいいんか。と強がってみる。まあ私が一番びっくりしたのはこのテッカテカ具合。今回コーティングしたんだっけ、はい、そうですね。まあ、またあのミニの時と同じ愛車さんにお願いしたんですけども、ガラスコーティングをお願いしたので、もうこのツヤ。やっぱり洗車のコーティングとはわけが違うよね。洗車場のね、とはちょっと違うよね。うん、違う。このツヤですよ。すんごい綺麗だよね。触り心地がぬるんってしてる。ぬるんぬるだよね。うん、あと今回タイヤが、タイヤは新品に変えてもらいまして、ハンコックっていう韓国のメーカーだったかな。最近だとベンツとかの純正タイヤになってるって言ってたっけ。言ってたね。最近なんか人気みたいですね。内装はこんな感じです。内装はこれです。M スポーツなのでパドルシフトになってますね。ちょっとね、実はもういろいろコーディングしてデイライト化したり、いろんなところいじったりしちゃったんですけど、これもうすでにいじりましたね。あ、これはそうですね、 iPhone のマグセーフ充電器をここにつけまして、こうやってねパチッとついて充電までしてくれるってやつですね。これは配線はこのケーブルがここの縁を通って、ここが外れるんすよ。この中をちょっと通して、でここにケーブルをね、こうやって止めておけるテープをカインズで買ってきて、で下を通ってこんな感じで、ここのシガーソケットのところで充電してます。でこれが M スポーツのシートですね。アルカンターラが使われてて、この辺はメッシュ生地になってるので蒸れにくいですね。これアルカンターラっていうの。アルカンターラっていう生地ですね。のだめ？カンタービレではないです。電動シートになっててメモリー機能付きですね。で安全装備が結構充実してて、車線逸脱警告機能だったりとか、衝突防止だったりとか、あとはこの三角のがね、隣の車線の四角後ろとかに車がいる場合光ってくれるんで、車線変更の時とかに安全にできるようにというマークですね。はい、ということで今回なんでね、これを選んだかっていうところなんですけども、なんで前回乗ってたミニを
降りることにしたかっていうのは前回の動画で話しているので、なんで今回この3シリーズにしたかってところなんですけど、まあミニも考えていて、クラブマンもいいなって話はしてたんだよね。でもその欲しいなと思ってるのが、まあ中期以降、中期後期のクラブマンとかで、そうなってくるとまだ結構高いなっていうのもあって、まあこの F 型の BM であれば、後期のモデルがもう2015、16年あたりからのものなんで、まあ、比較的クラブマンに比べれば安くなってみるっていうのもあったし、まあ、あとちょっとね、個人的にグレーのセダンに乗りたいっていう欲がありまして、まあ、それが一番大きかったかな。ちなみにこの車両は車両価格が158万円で購入しました。タイヤ4本新品に変えてもらったり、あとドラレコつけてもらったり、あと車検ついてなかったんで2年つけてもらって、なんやかんや諸費用でだいたい200万ぐらいで乗り出しという感じですね。ミニの時とは全く違いますね。全く違いますねミニ28万で買ったんで倍じゃん。あ、倍じゃないか。倍どころじゃないよね。あ、違う違う、あ、ごめん、あの、ごめん、自分の中で倍の定義が01個がちょっとなんか私もよくわからん感じになっちゃった。あの、それは逆に高すぎだしね倍の定義はね、人によって違わないのみんな一緒、共通なの倍は。乗り心地はどうですか？いいと思います。いいと思います。はい、なんかね、ここまで散々ミニを引きずってきたけど、乗り心地に関しては圧勝やな。圧勝すまんミニちゃん。でもまあそれが良し悪しは、あの、またさておき、うん、別にミニちゃんの乗り心地も好きだったけど、今回の車もすごくどこまでも乗ってられるような、なんかね、ミニちゃんが電車だったらこれ新幹線みたいな感じM スポーツは硬いっていう、乗り味硬いとかいう人も多いんだけど、まあこの辺は結構ね、好みとかにもよるから何とも言えないところはあるんですけど、私好き。あ、本当。うん、ね、第2世代のミニに慣れてると全然硬くないし、むしろなんか快適寄りだなっていう感じだよね。うん、あとなんか、なんだろう、すごい外との遮音性がすごい。そう、それ、あとドアが開きやすい。ミニの時は3ドアだったから、前のドアがすごい長かったから、重いし長いし、で、狭い駐車場とかちょっとドキドキしてたけど、後ろね、4ドアになった分、うん、乗り降りはちょっとしやすくなった。それはそうだね。車幅が広くなった分、うん、隣との車の距離は近くなったから降りづらいかなと思ったけど、逆に降りやすくなったね。降りやすくなったし、ドア閉める時の音、うん、これはすごいね、やっぱ、うん、相変わらずなんか高級感あるよね。ある。あとはこれは別に車関係ないんですけど、迎えに来てもらった時、夜だと、あの、私間違えて知らないおじさんのレクサスに乗ろうとした形似てるし色もグレーだったから、なんか車の大きさも似てるから、あ、風さんいると思って駅の送迎ゾーンで知らないおじさんの車に走っていってここ直前で気づくみたいな。ちげえわまだね、自分の車がどれか慣れないっていう。そうちょっとなんか似た車の人間違えて乗っちゃったらごめんなさいもう謝っとく関東近郊にお住まいのグレーのセダン、グレーのセダンの方々お気をつけください見知らぬ女が勝手に乗ってくるかもしれません。謝罪はいたしますまあまだ納車して今2週間ぐらいそんな経ったのかなんだけど、まだね、ちょっとお互い忙しくて全然ちゃんと乗れてなくて、本当に買い出し出たりとか、近場を乗ったり駅まで行ったりとか、本当そういう事務的な乗り方しかできてないんで、乗った感じとか感想とか全然これからっていう感じなんですけど、これからこの車に乗っていろんなとこ行ったり、いろいろいじったところレビューしたりとか、いろんなことまた発信していきたいと思いますので、まあ、今日はとりあえずこの車を買いましたということで報告動画でございました。イエーイあの、まだまだ BMW3 シリーズ初心者なので、わからないことがいっぱいあるので、先輩方を教えていただけると幸いです。なんか助手席の楽しみ方もあったら教えてくださいこの車ならではの先輩方の奥様とか意見お待ちしてますということで、バイバーイ。なんなんそれさっき
回頭の体操になりますよ。そう、新しい車を迎えたということで、カズさんにお祝いのケーキを買いました。じゃーん、ポップス。このケーキは本当にカズさんが大大大好きなケーキで、誕生日の時とかよく買ってあげてます。サプライズなので、うまくサプライズ私ができるように頑張ります。じゃーん、ありがとう。新車祝いやで。新車祝い、うん、嬉しい、うん、早く食べたい。Sサイズ2人でつついてちょうどいい。サプライズって言ってたんですけど、私は午前中にもうトップスを買って帰ろうかな、どうしよっかなっていうことを電話していました。こっちとら知ってからさ、 ありがとうぐらいの感じだよ。まあ、嬉しいよ、大好きだから嬉しいけど、なんかサプライズだと思われるとさ、リアクション薄すぎるよね、あれ。知ってっからミスター。いや、まあ、ひとまず食べますか。はい、ありがとうございます。まあ、サプライズだろうがどっちだろうね、味は一緒なんでね。もう食べたいのには変わりないんで。そうだね、はい、じゃあいただきます。新車おめでとう。ありがとうございます。末長く乗っていきましょう。はい、いただきます。